厳島の戦いとは毛利元就が天文24年1555年主君大内義隆を殺した末春方を秋の国祭紀軍厳島に襲撃して自陣させた戦い。中国地方7カ国を領した守護大名大内義隆は天文20年1551年家臣末春方に襲われて亡くなった。家臣毛利元就はその仇討ちを名目に春方に対し厳島有浦に築城しその家臣小石らに守らせた。これに対し春方は兵2万余を率いて居城岩国を出発し厳島東ヶ丘に布陣した。元就は山口を発し兵数千を率いて厳島に上陸し春方を奇襲した。毛利氏はこの勝利によって中国地方における不動の地位を確立した。